皆さんこんばんは。今日は日立海浜公園にやってまいりまして、皆さんと一緒にですね、このなんか花火の音を聞いてるともうなんかなんていうんですかね、嬉しくなりますね。I'm making this world a little